市長さん、私たちの後ろにあるこちらは何でしょう。こちらはですね、昔海水化が塩を作るときに使っていた施設を復元したものなんですね。塩ですか。塩です。なるほど、今治塩とくればあのフレーズですね。博多の塩。博多の塩ですよね。じゃあ早速なんですけれども、はい、創業はどれぐらいなんですか。来年で博多塩業50年ということで、一つの節目を迎えるんですけど、この工場はですね、2000年稼働でして、今年で22年ぐらいになると思うんですけど。この地域で製塩業が盛んな理由について教えていただけますか。この地域は雨が降らない、それで日射量も多いということとかですね、遠浅で広い入り江が、この地域の至る所になったわけです。瀬戸内海の特徴ではあるんですけど、干満の差がですね、大きいというようなことも塩作りに適していたのではないかというふうに思います。国技でも使われているとか。相撲の方でですね、本場所の方で東京の三場所大相撲で使っていただいてます。お塩の方を。すごいことですね。すごいことですね。国技ですからね。これ最初の工程なんですけど、溶解プールと言います。メキシコとかオーストラリアから輸入した天日海水塩ですね。その塩を大三島のから取水した海水で溶かしてですね、濃い塩水を作ると。すごい量ですね。こちら反対側、ここは塩乾燥場なんですけど、一つの区画でですね70トンぐらい受けるんですけど、でこれで数日間置いた後、向こうに見えますけど、袋詰めの工程に入っていきます。あれはよく見る、ね、博多の塩ですけれども、こうやって塩作りってできてるんですね。それでは最後になりますが、塩作り体験していただいたらと思います。まずですね、ここに海水の7倍から8倍ぐらいの濃さの乾水っていうんですけど、濃い塩水です。一緒にかき混ぜていただいたらだんだん濃くなっていきますので、そこの方がもうジャリジャリしてます。スタートして15分ぐらいですけど、うわー、綺麗なお塩だ。今治っていうのは関瀬戸内海のへそにあるというふうなことで、いつも瀬戸内クロスポイント構想というふうなものをお話をさせていただいてます。環境に応じた産業がこうして流々としてやっていっていただけるっていうのは非常にありがたいなというふうに思うんですね。そうですね、今までずっと面々と続いてきた塩作りの技術があって今は私どもがあるというふうに考えています。ね、本当に今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。どうも。今日今治市はもう昔からこの塩作りに欠かせない場所、環境があったんですね。そうですね。太陽光パネルの取り組みもあるとか。今太陽光発電で博多島3000世帯を賄うぐらいの発電を今していただいているわけなんですね。全面とつないできた塩作りの歴史から新しい時代に向けた、いわゆる SDGs ですね、持続可能な街づくりに向けて、地域のものを地域の皆さんの手で繰り出していく、それを享受する、それが持続可能な社会づくりにつながっていくというふうに認識しています。今日も良かったですね。ね、いい勉強になりました。ありがとうございました。ありがとうございます。